1354 up 19S. UPS 1354 heavy, runway 18 clear to land, wind comp. 18 clear to land, 1354 heavy. Airport 15, tower. Tower, airport 12 plus 2, go ahead. Airport 12, are we on schedule to open back up at 10Z? Affirm, they're very close to the end right now. Roger. Tower, airport 12, did you see that? Airport 12, that was a crash. UPS 1354 had a crash. On the hill. アメリカ・アラバマ州のバーミングハムシャトル・ズワース国際空港で着陸態勢に入っていた UPS 1354便が滑走路手前で墜落。パイロット2名が亡くなり、機体が大破する大惨事となりました。今回はこの事故を事故調査レポートをもとに解説します。本動画は複数の情報リソースをもとに制作しておりますが、誤りが含まれている可能性があります。万一間違いがございましたらコメントにてお知らせいただけますと幸いです。また動画内の画像や映像はイメージが含まれています。2013年8月14日5時前、アメリカ・アラバマ州バーミングハムシャトル・ズワース国際空港。着陸直前の UPS 1354便が墜落しました。この便はバーミングハムから北に500キロに位置するケンタッキー州のルイビル国際空港を出発した定期貨物便でした。運航機材はエアバス A300 の貨物型であるエアバス A300F4。 この便の機長は58歳、事故機では操縦を担当していました。彼はトランスワールドエアラインズでボーイング727の航空機関士および副操縦士として勤務し、 UPS でも同じようにボーイング727の航空機関士として入社しました。そして副操縦士となりエアバス A300 の機長となりました。 UPS での総飛行時間は約6400時間、そのうち約3300時間は A300 でした。一方副操縦士は37歳、事故機では無線やその他の業務を担当していました。彼女はコーポレートジェットや地域航空会社のパイロットを経てボーイング727のフライトエンジニアとして UPS に入社しました。同期の副操縦士に昇格した後ボーイング747へ移行、さらに A300 へ移行し、この事故機の出発空港であるルイビル国際空港を拠点としていました。副操縦士の総飛行時間は約4700時間で A300 の飛行経験は400時間でした。クルーは飛行前にディスパッチャーがまとめた気象状況や主要空港の情報を確認しました。事故当時、目的地のバーミングハム地域の北に停滞前線がありました。停滞前線付近は雲が発生しやすく視界が悪くなることがあります。バーミングハム空港の到着予定時刻の気象予報は風速は3ノット、視界は6マイル、雲が多めで雲の高度は400フィートとされていました。また同空港の直近の観測情報では風は穏やか、視界は10マイル、雲が多く、その高度は1000フィート、気温は23度、露天温度は22度となっており、風が穏やかで湿度が高いため雲や霧が発生しやすい傾向にあることがうかがえます。また事故当日の朝、バーミングハム空港の滑走路24が4時から5時まで閉鎖する情報が発行されていました。ディスパッチャーはこの情報もクルーに渡す資料に記載しましたが、クルーが飛行前に閉鎖に気づいたかは調査では明らかになりませんでした。この閉鎖により4時50分過ぎに着陸を予定した1354便は滑走路18を使わなければなりませんでした。この滑走路は滑走路24と比べると短く、また ILS 設備がなく、計器侵入はローカライザーか R ナブのどちらかを選択する必要がありました。5時過ぎ、1354便はルイビル国際空港を出発し、バーミングハム空港付近までの飛行は順調でした。
事故から30分前、クルーはバーミンガムの空港情報放送を聞きました。その中で滑走路24が閉鎖されていることが含まれており、機長は滑走路18へローカライザーアプローチをすることに決めました。そしてブリーフィングを行い、アプローチで決められたコードに従って自動で降下をするプロファイルアプローチで降下すると話しました。これらの話を受けて、巡航からの降下前に副操縦士は FMC、フライトマネジメントコンピューターへアプローチを入力しました。事故の5分前、管制官は滑走路18のローカライザーアプローチを許可しました。アプローチ自体は FMC へすでに入力されていましたが、機長はアプローチの各通過ポイントがシステムに反映されるように副操縦士へ指示せず、また副操縦士も反映されているか確認をしませんでした。この時点で FMC には出発空港であるルイビルからバーミンガムへ直接飛行するルートが反映されていました。そのためローカライザーアプローチを始めると FMC は飛行計画からずれているというメッセージを出し続けました。事故の3分前、1354便が最終進入ポイントへ近づくと、管制官は滑走路18への着陸を許可しました。UPS 1354 heavy runway 18 clear to land wind comms 18 clear to land 1354. それを受けて副操縦士は着陸許可のチェックリストを進めていましたが、その間に機長は降下モードをプロファイルアプローチモードから降下率モードに切り替えました。プロファイルアプローチモードでは設計されたアプローチの高度に従って降下をしますが、降下率モードにすると決められた降下率を保ち続ける設定に切り替わります。したがって滑走路が視認できない場合、降下できる最低高度に達したとき、プロファイルモードでは自動的に降下をやめますが、降下率モードだと降下が止まらずにそのまま降下をし続けることになります。そして降下できる最低高度に達する前後でも、どちらのパイロットも最低高度に近づいている、もしくは最低高度に達していることについて言及しませんでした。さらに飛行機は降下を続け、高度1000フィート、地上から250フィートの時点で自動音声により降下率への注意が作動しました。機長は降下率を緩め、 UPS の運航手順に従って降下率の調整を開始し、注意が作動してから約4秒後、滑走路を視認したとコールしました。その後副操縦士も滑走路の視認をコールしました。滑走路を視認してから約2秒後、機長は降下率をさらに緩め、自動操縦を解除しましたが、直後、ボイスレコーダーには航空機が地上の樹木に接触した際の衝撃音と、自動音声による高度が低すぎる警告、さらにいくつかの衝撃音で記録が終了しました。Airport 12, are we on schedule to open back up at 10Z? Affirmed, they're very close to the end right now. Roger. Tower, Airport 12, did you see that? Airport 12, that was a crash. UPS 1354 had a crash on the hill. That's good.Attention, alert 3, airport crash, aircraft crash, 3 mile final runway 18. 事態に気づいた管制官により救助が要請され、救助活動が開始されましたが、クルー2名が死亡、機体は大破しました。すぐに事故調査が開始され、いくつかの問題点が浮かび上がりました。まずは UPS 社内のコミュニケーション不足です。そもそも UPS ではパイロットとディスパッチャーは通常直接やり取りをする運用になっておらず、特別な事情がある場合のみ対面もしくは電話にてやり取りをしていました。出発前、ディスパッチャーはバーミンガム空港の滑走路24が閉鎖されている情報を入手していました。
この滑走路はバーミングハム空港で唯一 ILS が可能な滑走路であり、かつ長いもので、もし予定より到着が9分遅ければこの滑走路を使用できました。しかしディスパッチャーは出発を遅らせる手続きを取ったり、パイロットへ直接連絡することはありませんでした。これはパイロットに気を使っており、短い滑走路への着陸に懸念を示すことはパイロットの侮辱に値すると考えたためでした。また機長と副操縦士のコミュニケーション不足も指摘されています。降下前のブリーフィングでは、降下にあたってプロファイルアプローチをすることになっていましたが、副操縦士が着陸のチェックリストをしている最中に機長は降下モードを変更しており、さらに変更したことについて説明をしませんでした。そのため副操縦士は降下できる最低高度に達してもさらに降下を続ける機体の理由を探る必要があり、それに気を取られることで状況把握能力が低下したと調査レポートでは指摘しています。また貨物機の特性上、深夜早朝の飛行も多く、クルーの疲労はたまりやすい傾向にあります。クルーの同僚の話によると、副操縦士は出発前の待機に机で寝ているなど疲労を感じていた可能性が高かったにもかかわらず、会社へは報告していませんでした。それによりパフォーマンスが低下していた可能性も指摘されています。その他にクルーが入手できる気象情報にも問題がありました。気象情報はいくつかあり、空港が音声で情報を公開する ATIS、同じく空港が文字で情報を公開するメター、そしてそのメターをもとに UPS が運航している航空機へ情報を配信するシステムなどがあります。事故当時は湿度が高く、雲や霧が発生しやすい状況だったため、雲の高さが頻繁に変動していました。そのため雲の高さが変動しているとの情報がメターの備考欄に追記されていました。しかし管制官が音声情報を作る際にこの情報は省かれ、また UPS が使用していた配信システムではメターの備考欄は自動的に削除されるものとなっていたため、クルーは雲の高さが変動している情報を入手できませんでした。もしこの情報を入手できていれば、想定よりも雲が低い位置にある可能性も考慮でき、それにより着陸やり直しの判断が変わった可能性があります。社内コミュニケーションの不足、システム設計の見落とし、航空会社だけでなくその他の会社にも当てはまりそうな事故要因により起きた UPS 1354便墜落事故、いかがだったでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。